はい、どうもこんにちは。サケドロックの近田さんです。ベストライドと申します。ベストストライドです。よろしくお願いします。宮沢ひよくんね、一回まあ見たんですけどね、宮沢ひよくんと、桜井ひな子さんね、岡山の奇跡の子だった、可愛い女の子ですけど、まあ実はなんか共演をきっかけに付き合ってたんじゃないかな、なんていう噂があったんで、まあ恋愛運とか相性とかをちょっと勝手に見てみようかなっていう、そんなお話です。宮沢ひよくんなんですけど、1994年の4月24日まで。ポイントは人見知りですね。で、頭がいい人ですね。向上心があって、人の上に立つ。そんな感じで起こると思います。桜井ひな子さんなんですけど、1997年の4月2日まで。で、ポイントはストレート、積極的、正義感の強い、嫉妬深いなんかがありますね。恋愛運なんですけど、相性はね、あまり良くないんですね、この二人はね。桜井さんは気になったら自分から積極的に行けるんだけど、宮沢さんはね、自分から行けない。なかなか行けない人ですね。で、宮沢さんはね、積極的な桜井さんのことを理解しづらいんですよね。桜井さんはあまり何も考えずに勢いで物事を行けるんだけど、宮沢さんは、時間をかけてじっくり考えたい、ペースが違うんですね。だからそのペースとしては、なかなか二人とも、会いづらい。というような感じです。まあそんな感じで、今回は、宮沢ひよくんと桜井ひな子さん。共演を機会にちょっと噂があったので見てみた。そんな話でした。チャンネル登録もよろしくお願いします。